継ぎはぎだらけの君との時間もそろそろ終わりにしよう。この糸ちぎるの色とりどり散らばるでしょう。ねえほらあの時の言葉重ねた無駄な時間。この糸ちぎるだけ不揃いだね。笑えるでしょう。チクタクチクタク円を描いてティンドンティンドン遊びましょう。チクタクチクタク結んで開いてティンドンティンドン。じゃあまたね。ほつれた糸がささや君をいっそいっそいなくなれ。変われないこのままなら多分きっとなんてことない。少し軽くなんだけねえいっか捨てちゃえば気づかないそのままならだけどずっと好きかもな。少しだけ言いたいかな。気づけば気にしてる画面もそろそろいや来たあれ抜きこれ抜きそれじゃつまんないんでしょ。退屈でしょ。フリクタクフリクタク目を滑ってスワイタースワイター LRT フリクタクフリクタク開いて叩いてスワイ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 。もうやだなズルズル糸がつぶや君をいっそいっそいなくなれ。変わらないこのままだよ。だからきっとなんてことない。少し寂しなるだけ。もういっか捨てちゃえば気づかないそのままだし。多分ずっと好きだけど少しだけ言いたいけど。だからいっそいなくなれ。変わらないこのままだし。多分きっとなんてことない。少し寂しなるけどねえいいの捨てちゃうよ。気づかないまだ気づかないならそっか好きなのは最初から僕だけ。チクタクチクタクティンドンティンドン。継ぎはぎだらけの君との時間をそろそろ終わりにしよう。この糸ちぎるだけ簡単でしょ。笑えるよ